はい、パーコ先生こんにちは。はい、こんにちは。これは先日のウニつぶしの映像でございます。はい、いきなりすごい来てますね。はい、今回のウニつぶしはですね、はい、葉山漁協さんと、はいはい、一緒に、はいはい、力を合わせてウニをつぶして海藻を守るという趣旨で、はいはい、開催されております。はい、はい、で今回はいつものところは前も動画でアップしたんですけど、はいはい、海藻がかなり増えてきたということで、そうですね、はいはい、いつも行かない場所を潰しに行ってきました。はいはい、でこれが早速なんですけど、はい、これなんか僕いっぱいウニ潰しするようになって自分の喜びを見つけてしまったんですけど、はい、ガンガン潰したウニを同じところに集めて、はい、ソラスズメダイたちの群れを見る、はい、これ僕の小さな今趣味です。はい、いきなりでもソラスズメダイとかバリバリ来てますね。はい、ニシキベラと。ニシキベラと、はい。なんかこの映像ってね、映像で見ても好きなんですけど、はい、現場で叩き割ったウニにどんどんこの子たちが集まってくるのを見るのが大好きなんです。ちょっと食べられてる、はい、姿が。ちょっとマニアックな趣味なんですけど。はい、はい。ウニが出てきました、ね。はい。でこっから今回どのぐらいウニを潰したか、はい、そしてまたもういろんな早業ウニ潰し、あと潰してるウニの種類なんかもちょっと調査してる、はい、ご紹介できればなと、はいはい、でこのエリアはですね、なじまっていうエリアなんですけど、はい、実際全然もう海藻生えてなかったです。そうですよね、はい、本当に少ないですよね、はい、なので潰す価値があるなと、はい、はい、ということで、で今回はお客様にも当日3名様、はい、はい、ご案一緒に参加していただいたんですけど、はいはい、今回はなんとですね、外国の方が、はいはい、こんな感じでご参加してくれて、はい、でパーコ先生の YouTube を見て来てくれました。ありがとうございます、はい、でしかもその学校で、はい、ウニを潰して海藻を守るっていう発表してくれるっていう、この自由研究的な、自由研究的な意味も含めてこの女の子と、はい、まあ、あとお父様、はい、お父さん、このお父様こう見えて意外に40歳ぐらいなんですよ。あ、そうなんですか、はい、だいぶ外国の方ちょっと年上に見えますからね。そうですね、はい、ダンディーですよね。ダンディーかっこよかったです。かっこいいです、かっこいいです、はい、ちょっとイタリア的な。そうですね、はい、でしっかり安全管理のご説明だけさせてもらいまして、はいはいはい、でいつもとは違う漁協のところから出港ですね。そうですね、はい、何日か、でこのボートに乗って、まず名島の方に向かっていきます。はい、はい、でね、海はねとっても静かで、この日すごい透明度も良さそうですもんね。あ、そうです、透明度も良くて、はい、そうです、そうです。で海は基本的に浅いところに多いってことで、はいはい、何メートルぐらいでしょうね、水深3メートルとか、はいはい、まあ、比較的安全、とにかく安全第一なんで、で、ねはい、で海藻が本当は3メートルっていっぱい生い茂ってるはずなのに、はい、もう全然ないということで、そのいろんな意味で安心だし安全だし、はい、海藻ないし、はい、ウニ多いし、はい、ということで名島近くの水深3メートルを潰しました。はい、はい、でポイントに到着して、エントリーしますね。はい、でも私たちがいつも潜ってるところと名島そんなに距離遠いわけじゃないじゃないですか。はいはい、まあ、見えてますからね。そうですね、はい、だいぶ変わってます。いや本当ですよね、はい、これってやっぱもう僕たちのウニつぶしの頑張りで向こうは生えてるんじゃないかなと思いたいですよね。そうですね、はい、でこんな感じですエントリーして、もう水面見えるぐらいなんですけど、はい、これ全然カジメとか何もないですね。そうなんですよ、ゴッツゴッツしてますね。そうなんです、もうちょっと本当にこっちは海藻ないんだなって思いました、はい、本当にないです。全く生えてないですよね。そうなんです。あっちが嘘のようでしょ。本当ですね。はい、最近も生物探すのにかき分けたりしますよね。そうですよね。で、こんな感じです。いつものように。はい、で、ウニもやっぱ向こうはいっぱい潰した価値貝があって、はい、少ないなって最近は思うんですけど、はい、こっちはですね、そうですね、5メートル、はい、1時間潰し続けても、はい、半径5メートルぐらいしか動けないというか。あ、そうですか、そんなぎっしりなんですか。もうぎっしりなんですよ。でも気持ちいいんですよ、ね、潰すのは気持ちいいんですけど、だからもうボートの下に入って、はい、最後1時間後上がってくるときにもう漁師さんは多分ずっと同じところにみんながいたように、
まあ、僕たちは下でちょっと5メートルぐらいはもちろん移動しながらやってるんですけど、はい、漁師さんの泡ボートで待ってる漁師さんのこう泡を見てる感覚的には全く動かなかったと言っても過言ではないんじゃないかな。じゃあ全然もうまだまだ足りないってことですね、今回だけでも。いやもうここはあともう何回も何十回行ってもいいんじゃないですかね。そうですね、はい、ぜひ参加してもらえたらね。ぜひ参加していただいて嬉しいですね、はい、で、この漁協さんとのは7月に、はい、あ、ごめんなさい、6月に3回毎年開催するんですけど、はい、ウニが7月ぐらいになると産卵期を迎えて、はい、まあ、卵を産んで、はい、さらに増えてしまうっていう季節が7月、7、8と言われていて、はい、で、その卵を産ませる前に潰してしまえという、はい、っていう意味でこの6月に3回、はい、でね、このサザエとかもね、後で出てくるんですけど、はい、いるんですけど、はい、もういよいよサザエね、ご飯食べるものないと思いますよ、はい、じゃあどんどん私たちに潜ってもう避難してくる感じですね、食べ物探しに。そうですね、あっちにっていうか逆に言ったらサザエさん、あのサザエさんサザエさん、ね、今ちょっと素で言っちゃったんですけど、はい、あのサザエさんじゃなくて、ね、はいはい、本物の、はい、貝のサザエさんってことですよ。あの僕たちが潰した方に来てくれたらご飯いっぱいありますよって言ってあげたいです。そうですね、はい、でこれねちょっと僕たちが潰してるウニのご紹介、はい、いつも、はいはい、これ何ですか。針が長いんです。ガンガゼですかね。はい、ガンガゼ、はい、これは柔らかいんですよね、ここら殻、ね、が。でもこんな感じでもうめっきめきに、めっきめきになってます。比較的あのやっつけやすいウニです、ね、そうですね、はい、針だけ気をつけて、針長いんでね、刺さってきますから、刺さって危ないですよ、はい、でこの子が紫ウニ、はい、この子は硬いですね。こいつ硬いですね、はい、で一番多いですね。そうですね、はい、一番多い、まあ、9割方こいつを潰していると言っても過言ではない、はいはいはい、で最後、はい、こいつがすみませんね、今開きました、こいつです。開きましたね、はい、ちょっと赤っぽいですね、赤ウニですね、はいはい、これは美味しくてあんまり潰さなくてもいいと言われてる、はい、この3つのウニが今僕たちが潰しているウニですね。そうですね、はいはい、まあ、特に悪者とかはなく、はい、みんな海藻を食べちゃうんで、はいはい、バシバシ、はい、赤ウニ、ガンガゼ、ガンガゼ、紫の、はい、こいつらと戦っております、はい、でこれはね、今回参加してくれた、一番若い学生のミッキー、あ、ちょっとプロっぽいなと思いました、はい、なんか逆手とか使ってたこうちょっとそういうとこあるじゃないですか。そうですね、ちょっと大げさなところが大げさなところが出ちゃってますね。可愛いんですけど、はい、ちょっと老け顔で可愛いんですけど、逆に20歳ぐらいですね、はい、犬で言うとそのなんかいるじゃないですか、シュナウザーみたいなそうです、シュナウザーっていうあだ名にしましょうか、はい、めっちゃ老けてるじゃないですか一生懸命潰してくれましたね、はい、ありがたいですね、はい、でこれは、まあ、今回潰してくれてる皆さんの紹介なんですけど、これはあのさっきブリーフィングを受けてくれていた外国のちょっとどこの国の方って聞いたと思うんですけど、そうです、アメリカだったよな、アメリカですね、はい、確かアメリカですね、アメリカの方だったと思うんですけど、はい、でね、娘さんはあのずっと日本に住んでてもう日本語の方が上手ぐらいなんです。そうですね、ペラペラですね、はい、やっぱなんかあのさっきのミッキーに比べるとだいぶ潰し方が可愛いですね。そうですね、女の子って。そうですね、まあ、ミッキーがこうやって潰してたら嫌なんですけど、そうですね、もっとちゃんと潰せーなっていう、はい、はい、あれでいいんです。でここからちょっと早送りで潰しをご覧ください。はい、いい音が聞こえます、ね、はい、ちょっと一回失礼します。で僕 の, あの大好きなちょっと早送り映像を見てもらったんですけど、はいはい、なんともいい音ですよね。ダダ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 ダ、工事現場かな。そうですよ、はい、もうね、
でも実際現場は工事現場ですよ。そうですよね、はい、あのドリルでコンクリートを壊していくかのような。そうですよね、はい、で、まあ、そろそろ、総集編、まとめ、あ、そうですね、はい、まとめていこうかなと思うんですけど、はい、まあ、ということで今回は約2時間を2時間で全部で5人で潰したんで、はい、で1人だいたい600個潰したかなっていう計算を一応しまして、なんで3000個ぐらい、3000個っていう数で言うとね、いや、すごい数なんですけどね。でもあの大自然の中の一部って見てしまうと本当もうキリがないんですけど、でこの動画、まあ、もう間もなくアップ、今日6月17日なんですけど、間もなくアップしようと思ってるんですけど、はい、まだあとウニつぶしが2回ほど、はい、ありますので、まあ、もしあのご都合合う方いたらちょっとダイビングショップ7のホームページ見ていただいて、はい、来ていただければなと思います。はい、こんなあの僕の大好きなソラスズメダイのウニに群がる姿、はいはい、これもご覧いただけますね。そうですね、はい、あの北、ま、これ結構いろんな魚来ますからね。いや本当いろんなお魚見れてその本当に楽しいです、ね、これ楽しいんですよ、はい、見てるだけだ、はい、で見てるだけじゃなくて潰せって僕ちょっと怒られましたから、ね、誰あのご参加していただいてるお客様、お客様に潰してるくださいよって言われちゃいました、はい、で帰りはあのちょっとまあいいことした気持ちも手伝って、はいはいはい、気分よくボートで帰ってきましたよっていう。なるほど、はい、お疲れ様です。江ノ島も見れて、江ノ島も見れて、はい、見れるぐらい天気も良かったですね。天気も良かったです、はい、なんかそんなこんなで微力ながらやっぱり毎回言うことですけど、葉山の海をそうですね、ちょっとでも豊かにしていけたらいいなと思いますね。はい、はい、そんなことでパーゴ先生もまた、はい、今回はパーゴ先生ちょっとウニつぶしには参加しなかったのですが、そうですね、はい、次回いますので、ね、次回、はい、参加するので、はい、ぜひパーゴ先生もよろしくお願いいたします。お願いします。はい、それではですね、こんな景色を見ながら、はい、パーゴ先生今日も最後に一言をお願いいたします。はい、たくさんウニをつぶして海藻の森を取り戻そう。ありがとうございます。